が参ります。危険ですから白線の内側へお下がりください。はい、どうも、スガエルです。今日は大阪から四国に渡って、半日で四国横断をしていきたいと思います。この日は新今宮を6時13分に出る環状線で大阪駅に出ようと思ってたんですけど、チェックインが早すぎて管理人さんがいなくて、必死に探し回ってなんとか次の電車に乗りましたね。結構焦りました。なんで写真も少ないですね。はい。なんとか大阪駅に着きました。大阪駅6時51分発の大阪始発の新快速で姫路に向かいました。発車の10分前には駅に着いたんですけども、すでに行列ができてました。で、なんとか通路側に座ることができました。で、荷物が落ちたんですけど、なんとかキャッチしましたね。ほんと危なかったです。すごい大荷物だったんでね。はい。はい、姫路駅に到着いたしました。で、ここでね、岡山行きが出てるんですけど、あえてバンシーは小駅に乗り換えました。やっぱり空いててすごい快適でしたね。30分揺られてバンシーは小駅に到着です。でね、ちょっと時間があったんで駅の外に出てみました。で、駅舎がこんな感じですね。まあ、至って普通の駅ですね。はい。で、阿公にはね、このように温泉も湧いてるそうなんで、時間があれば行ってみたかったです。ちょっと惜しかったです。さすがにここまで来ると、四国のね、ポスターとかいっぱいありました。真っ黄色の岡山駅ですね。これに揺られていきます。で、快適なね、転換黒シートですね。すごい本当に快適です。で、ちょうど昼寝姫っていう映画の、なんかラッピングがありましたね。なんかやってました。はい。でね、岡山駅到着になりました。ここからマリンライナーで四国に渡ります。岡山からはマリンライナーで瀬戸大橋を渡っていきます。すごい景色です。で、こちらが讃岐富士ですね。いかにも四国っていう感じの山です。はい、ちょうどお昼の高松駅、うどん駅に到着いたしました。このように本当に讃岐うどん駅って書いてあって驚きましたね。本当に自虐っていう感じです。はい。連絡船うどんですね。昔は連絡さんが出てて、そこのなんかうどん再現してるらしいです。で、自分はちょっと歩いて、駅前にあるうどん屋の方に行きました。で、ここで普通のかきうどん頼んだんですけど、やっぱりぶっかけか、かきが良かったなって、ちょっと後悔しましたね。美味しかったです。駅前のサンポートを見ると、やっぱり高松に来たって感じになりますね。で、こちらが121系のワンマン車ですね。なんか205系みたいな感じですね。はい、美味しいうどんも食べて、いよいよ松山に向かいます。で、これ今入ってきてるのが、高松13時13分発の快速サンポート号、松山駅ですね。これなんとね、これ一本で松山まで行っちゃうっていう、なかなかレアな運用な列車ですね。乗り換えしないでそのまま松山まで3時間ぐらいかけて行く列車です。早速じゃあこれに乗っていこうと思います。ちゃんとね、こういう風に幕もついてますね。快速散歩って。で、なんとか最後の一席のボックス席を確保できましたね。海側すぐ埋まっちゃいました。残念です。はい、1時間揺られて観音寺駅に着きました。ここで30分ぐらい止まります。で、この駅から後ろの1両が締め切り扱いになって、ワンマン運転になります、1両の。で、このように繋がったまんまになってます。でもこれ乗れないんですよね。で、こんな感じに回送車両です。ご乗車できませんってなります。なぜか2両で、いう感じですね。少し時間があるので、駅前に出てみました。これが駅ですね。でね、ちょうどね、こっから愛媛県一応入りましたね。で、まだまだ松山まで距離があります。で、この列車はトイレがないんで、結構ちょこちょこ長時間停車してきますね。で、ちょうど桜が見頃でしたね。結構綺麗でした。
さそうには見える感じでしたね。で、これが伊予西条駅ですね。これまた30分ぐらい止まります。で、これが駅標になりますね。降りてみたかったです。で、喫煙所までのね、スモーカーにはすごい嬉しかったですね。ちょこちょこ吸える感じで。で、これ、伊予富田駅ですね。昔、10円寿司っていう、寿司屋がありましたね。で、これ、今治ですね。バリーさんで有名なとこですね。でね、こっからね、また、後ろの一両が復帰して、車掌が乗って、普通のワンマン運転じゃなくなります。面白いですね。はい、こっから、また後ろが開放されて乗れるようになりますね。はい。3時間揺られて、やっと、松山に着きました。で、松山に着いたら、僕を迎えるように、あれですね、ゆるキャラがいました。で、こんな感じにね、サービスしてくれましたね。なんかなと思ったらね、この後正体がわかることになりました。ようこそ愛媛、松山にって感じですね。はい。なんかツアーがあって、それなんか出迎えてたようですね。僕のことを出迎えてたわけじゃなかったようです。まあ残念だからね。まあでもちょっとね、この光景にはほっこりしました。で、これがね、ツアー列車ですね。なんかイベント用の列車らしいです。で、結構レアらしいですね。で、四国をね、これで一周してるそうですね。はい。これから道後温泉でも行くんでしょうね。いいなぁ。泊まりたいですね。はい。四国アイランドエクスプレスっていう四国を一周する列車らしいですね。乗ってみたいですね。松山の駅前ですね。結構レトロな感じです。で、これがね、松山の路面電車ですね。やっぱり松山って言ったらこれですよね。やっぱね、オレンジが好きですね。これでね、道後温泉とか行きたいですね。道後温泉行きたかったけど、ちょっと時間なかったんで、駅前の天然温泉喜助に入りました。こちらね、すごいお値段も安くて、しかも源泉かけ流しで、ちゃんと硫黄のね、匂いもして満足です。温泉に入った後は、ゲームセンターに入りました。で、さっき見たゆるキャラ、オレンジのね、ゆるキャラをちょっとゲットして、リュックの方につけさせていただきました。かわいいですね。でもバリーさんがいいな。で、これね、ちょっと、ね、エッチなね、もんだけど、これ必死に取りましたね。3000ぐらいして。で、こっからちょっとね、課金してきます。なぜかっていうとね、ちょっと理由があるんですよ。さて、フェリーのために、八幡浜の方に向かっていきます。はい、硫黄水に到着しました。で、こっからね、30分後の特急に乗って、特急上側に乗って、八幡浜の方に出ます。で、この列車ね、硫黄ストマイなんで、こっから先に行くにはもう特急に課金するしかありません。はい、まあ、こんな感じでね、30分間待ちます。で、結構使ってる人、他にもいました。硫黄スから八幡浜まではね、500円払うことになります。でも、そうすればオール特急用車両で八幡浜まで移動することができます。四国は特急料金が310円だから、結構終電代わりでタクシー代わりで使っていく人がいましたね。はい、最終の特急、若い子が来ました。これでね、2駅ですけど、500円課金して、自由席の方に座って、八幡浜に向かいます。結構乗ってましたね。はい、八幡浜に着きました。若い子、ここで見送ってきます。さよなら。
こっからはね、フェリーの方で、九州にいよいよ渡ることになります。夜行フェリーですね。別府連絡とも書いてあります。でも自分はね、臼杵の方に出ます。で、これがね、伊予大須の駅前になります。で、30分ぐらい歩いてきますね。はい、さっき八幡浜の駅を降りて、今ね、どうだっけな、臼杵に行くフェリーの、ね、とこまで向かってます。はい。ここからは担当変わりまして、ゆっくりがお送りいたします。30分歩いてフェリーターミナルに到着。レトロな建物ですね。乗船名簿を記入してすぐに乗船できるようにしておきます。午前2時0発のフェリーなのでまだ2時間近くあります。金曜日の夜だというのに待合室は誰もいない。椅子がたくさんあるので時間までゆっくり待ちましょう。別府行きのフェリーと1個前のフェリーが出港していった。1本前のフェリーだと朝まで船内休憩できない。別府行きフェリーだと3000円もするし、時間的にも厳しい。ここは2000円のオレンジフェリーの方を選択しました。30分前に乗船券を引き換えます。朝7時まで船内休憩ができます。1時30分いよいよフェリーに乗船。車両甲板の方から客室に上がっていきます。青函フェリースタイルだね。エスカレーター付きとか、立地だな。船内は超豪華。まるで、豪華客船みたい。レストランやゲームセンターまでついてる。オレンジフェリーは設備がいいらしい。ベッド、おやすみなさい。おはようございます。結構揺れたのであんまり眠れなかった。少し胃の調子が。九州の地の第一部、ようこそ石仏の町臼杵市へ。だがしかし、本降りの雨なので気が入る。はい、石仏の町の臼杵に着きました。あれに乗ってきましたね。で、雨がすごいですね。もう本降りで、もうこんなにね、濡れちゃってますね。はい、じゃあ駅から歩いて別府まで行きます。桜もしょんぼり。雨の中10分ちょい歩いて臼杵駅に到着。意外と小さい駅なんだね。有人改札といい、駅標といい、国鉄の雰囲気が強く残る駅だね。特急ソニックかっこいい。7時42分発、ワンワン亀川行きに乗車。九州らしい電車だね。1時間揺られて8時47分に別府駅に到着。結局別府に行くのかよ、わら。ご視聴ありがとうございました。とりあえず今回はここまでです。次回は別府観光をして宮崎に向かいます。